こんにちは、どんべおちゃんの高野哲也です。さて、在園児の皆さん、楽しみにしていてくれますでしょうか。9月6日ですね、にいよいよ迫りました、友部幼稚園元気祭りというふうに名前が決まりました。これは7月にですね、ユース積会の方が天候の不順のためにできなかったということで、その代わりのイベント第2弾になります。の名称元気祭りですね、こちらの方を開催決定、それから細かいことも決まってきましたので皆さんにお知らせしたいなというふうに思います。まず日にちの方は9月6日です。これホールの方で基本的に行いますので、雨でも9月6日に行います。延期とかということはありません。で、9時半までに登園してきてください。で、ですが自由登園です。用事があるとかなんとかっていう時には特別その教育的な動向ということではありませんので、無理に登園をなさる必要はありません。あくまで自由登園という形で結構です。ですからバスも出ません。朝も帰りもバス出ません。お迎えをあと送ってきていただくというのが基本になります。9時半までに登園してください。で、ね、在園児の方は分かっていると思いますが、その9時半つっても9時半にドドーッと来るとですね、幼稚園の周りの道路っていうのは、あんまりこう広くて、いい道路というわけではありません。狭い道路、生活道路みたいな形になりますので混み合いますので、できるだけ早めに来ていただくことを おすすめします。とは言ってもですね、5時とか6時では先生たち来てないんですけどね、だいたいそうですね、何時ぐらいに来るのが8時半とかそこら辺には先生たち来てると思いますので、それぐらいだったら大丈夫だと思います。できるだけ早めに混雑避けて来ていただくのが賢明かなというふうに思います。それでこちらは、元気祭りの方は園児だけの参加になります。申し訳ありません。保護者の方、それから小学校の方、それから入園前の方っていうのはちょっとお断りをさせていただきます。会場がやっぱりホールってことで限られてるのでね、みんな来てしまうとなかなか活動ができないという支障が出ます。ですので園児だけということで本当に申し訳ありませんが、こちらよろしくお願いします。何人かいました、これ発表した時にですね、保護者見られないんですかって言ってくださるのすっごく嬉しいんですけどね、特に友部おっちゃんライブが楽しかったので元気祭りの方、こちらの6日の方も出たいんですけどっていう方いらっしゃったんですが、本当に申し訳ないですが、ここはちょっとお断りさせていただきます。園児だけです。で、内容ですが、大体この4つに決まりました。元気タイム、これは幼稚園で、日々やってる活動ですね、音楽をやったりとかですね、歌を歌ったり手遊びしたりっていうのを先生たちと子供とで、楽しみます。それからあと毎年夕涼み会でおなじみになっている広畑さんのジャグリングがあります。この間のライブにもね、急遽助っ人として参加していただいたんですが、今回はもう本格的にジャグリングを行っていただきます。彼おしゃべりの方もね、得意なので、非常に楽しい時間になるんじゃないかと思います。それから夕涼み会で先生たちの催し物の3組のうち、ライブでできなかった劇団シンパですね、こちらによる何なんでしょうね、なんか楽しいことがあるようです。劇団シンパの方 もうあれからですね、1ヶ月以上時間が経っていますので、また練習してグレードアップしてるんじゃないかと思うんですけどね、劇団シンパの方が催し物を行います。そしてその後学年対抗ゲーム、こちらを行います。このゲームの方なんですが、最初子どもたちでゲームやってもらおうかなと思ったんですけども、何人来るかわからないということ、それから学年対抗にしちゃうとですね、どうしても年齢によって差が出ちゃうので、平等にならないかなということで、それとあともう一つ、夏の1学期にやった年長さんでやった時の、スイカ割りを、先生たちのスイカ割りっていうのをやったんですね。で、スイカ割り先生たちにやってもらったんですよ。そしたらこう子どもたちが応援をするんですね。
自分のクラスの先生を。それがものすごく盛り上がったんですよ、子供たちの間で。もう大にぎわいみたいになって、逆にあの応援の声がすごくて、実際にこう目つぶってスイカ割りをする先生がどこ行っていいのか ものすごい声で分かんなくなっちゃってっていうのは、非常に面白い感じになったので、ここはもう子供たちには応援団になっていただいて、先生たちがゲームをやるというような形になっています。各学年に助っ人が入ったりですね、というようなことがあって、点数を決めて、学年対抗ゲームということになりますので、子どもたちには思いっきりその先生たちを応援してもらいたいと思います。でこんなところでですね、だいたい11時半ぐらいに終了を予定しています。何しろ初めてのところなので、時間少し前後するかもしれません。ちょっとこれより遅くなっちゃうかもしれないんですが、11時半に終了予定です。で先ほども言いましたが、バスがありませんので、この日はお迎えに来ていただきます。土曜日ペンギンを申し込まれる方はお昼を持ってきていただければ、土曜日ペンギンは普通通りに行っておりますが、それ以外の方は、12時までにできればお迎えに来てください。お昼を過ぎちゃうことのないように、この30分という短い間なんですけれどもね、お迎えに来ていただけるようにお願いいたします。といった具合でですね、これは本当に今年初めて行う行事なんですけれども、この間も最終の会議をやりまして、なかなか楽しいものになるんじゃないかなと。先生たちもものすごくこう張り切ってますので、ぜひたくさんの方、自由登園なんですけどもね、たくさんの方に、園児たちに来ていただけたらなと思ってます。それでは9月6日、楽しみに、お待ちしてますので、みんなたくさん来てね。ありがとうございました。